揃っているな。理事会に出てきたのか。はっきりと意思表示されただろう。彼らにとってあからさまな敵対行為に加わるというのは苦渋の決断だった。そっちはどうだ。彼らの決断に賛成か。インスティチュートの安全を確保するにはそれしかない。ならばそれは正しい行いだ。賛成してくれてよかった。この先の道は何一つ容易ではないだろう。その確信が苦難を乗り越える助けになるかもしれない。父さん、あなたが当初インスティチュートにたどり着くためにレールロードと活動を共にしていたことは誰もが知っている。あなたと彼らとの関わりの深さは繰り返し疑問視された。誰によってかは見当がつくはずだ。問題は現在彼らに対してどういう立場を取っているのかということだ。味方だと考えているのか。嘘はつけない。彼らも味方だ。正直に言ってくれたことは感謝する。詳細は聞かない。知りたくもないからな。だが歪んだイデオロギーを持つ彼らはインスティチュートを支持する全てのものを傷つけようとするだろう。それはあなたにも理解できるはずだ。彼らの決意は固いし、立ち止まることもない。人造人間の解放のためならここを丸ごと焼き払うことも辞さないはずだ。分かっている。遥かに長い間連中に対処してきたのだからな。当然ながらもう彼らと活動を共にできないということは理解できるな。彼らに終止符を打つ時が来たということも、我々と我々の未来のためにだ。残念だがこれは命令だ。レールロードの指導部は抹殺する必要がある。それが済んだら報告してほしい。聞くところによると、あのリベルタリアの不良人間探したぞ。時間か。行動すれば参加したことになる。後戻りはできない。準備は完了してるか。ああ、始めようか。全て準備完了だ。始めるぞ。よし、まずは何よりもこの部屋を確保する必要がある。座標は分かっている。あとは転送装置を更新すればいい。それであなたの仲間がすぐに到着する。
見事だった。もう後戻りはできない。まだ気づかれていなくてもすぐに分かってしまうでしょう。どんな計画だ？持って行って。それは核融合パルスチャージ、何でも屋のトムが作ったの。リアクターでも何でも数百メートルの範囲内のものを破壊する。そこに連れて行くから、爆薬を設置してから思いっきり走って、安全距離に達したら遠隔操作でそれを爆破する。そうすればインスティチュート全体がろうそくのように燃え上がる。人造人間は自由になる、永遠に。我々が歴史を作る瞬間よ。トム、人類最速であの転送装置を動くようにして、リアクターの仕事が終わり次第私たちを引き上げてもらわないと。それから武装していないインスティチュートの住民も送り出すから。了解ボス。分かった、行きましょう。なのかと思ってた。やった。役に立つものを見つけたか。移動を検知。また時間を浪費してるだけか。見つけた。誰かいるのか。戦闘をか、どうやらターゲットは消えたみたいですね。なし、敵のセンサー読み取りを検知。奴らは一体どこに。殺さなければ。
バンスシステム研究室。そこにリアクターがあるからそこを目指すんだ。だがドアはロックされていて、ここからはオーバーライドできない。コマンドは責任者の個人ターミナルからしか出せない。わかるか？そこの部分はそっちでやるしかないんだ。会うことはないだろう。すっかり騙された。味方だと信じていたのに。こんな風になってすまないショーン。なぜ謝る？ここでやり遂げるならそれほどすまなく思うこともない。横になったところで十分ではない。死ぬのだ。それでどうするつもりだ？すべてを破壊するのか？ならば教えてくれ。どんなに高潔な言い訳を使ってこの極悪非道な行いを正当化するんだ。他に方法はない。インスティチュートは信頼できない。だがレールロードは信頼できるのか？まあもうどうでもいいことだ。きっとあなたは仕事を成し遂げ、人類の未来への最大の希望を破壊するのだ。残った唯一の疑問は、あなたがそこに立っている理由だ。後悔しているのか、それともほくそ笑んでいるのか。ショーン、手を貸してくれれば死者が少なくなる。どうだ？手を貸す理由があるのか？手を貸せ。そうすれば死傷者を最小限に食い止められる。ここの人々には生き残ってほしいだろう。いいだろう。私の背後のターミナルだ。アクセスコードは9003。それで人造人間の一部が動かなくなる。さあ行け。もう出て行ってくれ。息子、人類の運命を決めてしまった。それがわかるか？これ以上言うことはない。ショーン、こういうことになって申し訳ない。謝るのはもう遅い。待て、そのままにしておけ。たどり着けるはずだ。人造人間たちがなだれ込んでくる。でも君なしでは出発しない。おい、ロシアクチュエーターに誰？探せ探せ。
センサーが異常を検知。すでに攻撃能力。住民全員に警告。緊急避難指令が発令されました。承認番号。パルスチャージを取っ素晴らしい。リオセンサー読み取りを検知。その間援護する。誰かいますか？こちらは暴力の被害者です。うん、行ったと思うわ。逃げましたか。から脱出しましょう。トム、トム、聞こえる？ここの仕事は終わった。私たちを引き上げて。全部終わったの、トム。私たちが出られるうちに脱出させて。聞こえてる、ボス。でもこの子が現れて。パパ、ここに置いていかないで。一緒に行きたいんだ。分かったよ、一緒に来ればいい。本当？本当に本当だね。ああ、本当だ。さあここから出よう。助けに来てくれて嬉しいよ。リアクターの心配をしてくれ。こっちはその時が来たらこいつを動かせるようにしておくから。いいぞトム、スイッチを入れてくれ。了解、準備完了だな。脱出してもいいな。もちろん。さあここを脱出しよう。二度言う必要はないよ。あんたとデズを爆破現場まで連れていくよう設定してやる。その後で調整して俺とこの子を本部に戻す。心配するな、この子の面倒は見る。マシな服も手に入れてやるよ。ここ全体が熱核爆発を起こす前に行こう。住民全員に警告。緊急避難指令が
押し寄せてくるのがわかる。熱、エネルギー、放射線、そして恐怖が、世界の終わり、再び。目を閉じると、あの懐かしい生活を思い出す。思い描いていた未来像は一瞬で変貌することがある。心の準備ができていなくとも、それは誰にでも人生のどこかで起こること。ここは俺が望んだ未来ではなかった。だが間違いなく俺のいるただ一つの世界、連邦、我が故郷は引き裂かれてまた一つになった。きっと家族を探し出せる、そう思っていた。叶うならば時計の針を戻し、全てを元通りに。だが分かってる、もう後戻りはできない。世界は変わり、この先に待つのは険しい道。今度は覚悟ができている。俺には教訓があるから。人は過ちを繰り返す。デズデモーナ、こうして権力は地に落ちたのね。何十年もの時間、数えきれない犠牲者、あなたのおかげでみんな報われた。ディーコンは初めからずっと自分の計画だったと言ってる。またもやどうしようもない嘘か。決して変わらないことがあると知るのは、ある意味心が休まるような。昔私たち古株はインスティチュートのいない暮らしをもって有頂天になった。でもその時、この仕事はそうすぐには終わらないと悟ったの。連邦の奥深くに憎しみは残っている。地面よりも深いところで。彼らには人造人間はインスティチュートの圧迫感を具体化した存在なのよ。あなたが休暇を切望しているのなら気持ちはわかる。だけど次の任務の準備はどう、フィクサー？準備はとっくにできてる。それを期待していた。私たちの隠れ家は連邦の外でのより良い暮らしを求める人造人間であふれるでしょう。インスティチュートの全員が死んだわけじゃない。報復はないと決めつけるのは馬鹿げてる。本部に戻って、私たちの最後の人々を自由へと率いて。皆さん、私たちは何年にもわたってあなたの仲間を数多く救ってきた。何も言わなくていい。彼らを守ってくれるのか、私たちは安全なのか。インスティチュートの外にいるからといって安全とは限らない。それにレールロードの仕事は終わってない。目の前にたくさんの仕事が待っている。でも一緒に目標にたどり着きましょう。レッドグレアでのベルチバードについて知ってるか？トムたちが燃料を入れてくれて準備万端だ。あんたを乗せていける。シグナルグレネードもトムが準備してくれるはずだ。ヤリントンが君を呼んでいるよ。デズデモーナ。いいわ、あなたがいる。インスティチュートの見ていないところで主要な場所を秘密で警備して、人造人間を連邦の外に早く逃がすようにする。これをゆっくりと確実に行わなければならない。逃げた後もずっと安全に生活していけるように。連邦を去らないといけないのか？それをお勧めするわ。キャピタルウェイストランドではチャンスを見つけるのはとても大変なの。そして人造人間だとバレてもほとんどの人は気にしない。でも最終的にどうするか、選択肢は彼らにあるわ。パムかキャリントンには間違いなくあなたの助けがいる。休む暇もないわね。